この番組はご覧の各社の提供でお送りします。ご機嫌いかがでいらっしゃいますか。新車情報の時間です。私は三本和彦です。で今日この番組で話題の中心にするのは三菱ランサーエボリューション5であります。はい、あちらですね。三本さん、このランサーエボリューションなんですが、92年に WRC 参戦を目的に発売されまして、うん、その後次々に進化を遂げていって、うん、今回5世代目ということですけれども、うん、そうですね、随分特徴のある車です。これ大変だと思うんですよ、このエボリューションというのもね、はい、というのは車のモデルチェンジというのは4年に1回、まあ常識的には4年に1回ですね、はい、そうですね、もう少し長いのもありますけれども、はい、ところがね、競技用の車っていうのは毎年進歩していっちゃうんですよ。そうですよね。ですから、車のモデルが変わるまでに少なくとも4回変わるってことですからね、はい、そうなんですよね。でもこの車も1月26日に発売されて、うん、6000台が限定だということなんですが、うん、もうこの時点でほとんど、そうですね、ぐらいの人気ですよね。競技はいろんな競技ありますけれどもね、そのラリーだとか、はい、それからある種のサーキット競技などはね、ある特定の台数の車を生産する、もしくは売った実績があるという車じゃないと参加ができないものがあるんですね。でまあラリーなんかの場合はそれの代表的な例なんですが、そうかといって4年も前に作ったままの車はそのまま持ってったんじゃとても勝てないと。大改造をすれば違反になる、でそこで毎年毎年エボリューションと称して性能アップを図るわけですね。そうなんですね、うん、もうファンにはたまらないでしょうね。この頃やっとたまらない癖が止まりましたからね、私も。あ、そうですか、うん、今日はどうぞよろしくお願いいたします。こちらこそ。それでは今日スタジオにお持ちいただいた車をご紹介いたしましょう。三菱自動車より発表発売となりました高性能スポーツセダンランサーエボリューション5の中より GSR エボリューション5に5速のマニュアルトランスミッションがついたものです。お客様は三菱自動車の乗用車開発本部商品開発室のプロジェクトエンジニアで、このエボリューションを毎年続けてらっしゃる方、辻村千秋さんにおいでいただいております。辻村さんにお前においでいただきましたけれども、この前のは古めかしい顔つきをした車でしたね、はい、ミラージュのモダークという車です、はい、ね、はい、今度はまた物々しい、ブラックバスみたいな顔してるやつ連れてきてくれましたけども、この前の放送でモダークは知名度上がりましたか？おかげさまで今ああいう車はなかなか売れ行きが難しいんですけども、うん、幸いあの車はそういう特徴がありますので、うん、結構人気が出ました。そうですか、はい、それじゃあ今日はこの競技用の車の種になるもの、これの話を伺いたいんですが、三菱ランサーエボリューション5の開発はどんな狙いで開発したのか、それからこの車には今度の新しいエボリューション5にはどんな特徴があるのかというのを、この車を作った責任者の辻村さんに直に伺います。お願いします。それでは、ランサーエボリューション、の開発の狙いと特徴についてご説明いたします。ランサーエボリューションは、WRC 世界ラリー選手権参戦のためのベース車として誕生し、世界の頂点で戦い続けるものの宿命として常に性能を進化させてまいりました。その結果 WRC ではエボリューション4で出場するトミー・マキネン選手が97年ドライバーズチャンピオンを獲得するなど、国内外の多くのモータースポーツでそのポテンシャルの高さを証明することができました。この度発売いたしましたランサーエボリューション5は、これまでのエボリューションで得られた成果を確実にフィードバックし、進化のスピードを緩めることなく徹底して細部まで見直しポテンシャルアップを図ったものです。ターボの改良などエンジンのパワーアップ、ワイドトレッドと17インチタイヤの採用、アルミ製部品の多様など徹底した軽量化、
モータースポーツの世界で定評のあるブレンボ社製ブレーキシステムなど、走る、曲がる、止まる性能をより高次元に進化させてまいりました。今後このエボリューション5で WRC に参戦する予定ですが、我々のスタンスとしましては WRC だけでなく、これまで同様アマチュアのプライベートユーザーの方にもできるだけ安くこの車を提供し、それによってモータースポーツの底辺を拡大していきたいと考えております。まあ、そのような使い方におきましても、このエボリューション5は皆様のご期待に添えるポテンシャルを発揮できるものと確信しております。はい、ありがとうございました。その車に私が乗ってまいりました。とてもポテンシャルの全部の図はお見せできませんが、 VTR が撮ってございます。ご覧ください。これはランサーのエボリューション5というんですから、ランサーを正常進化させた、5つ目の車というものです。でこんなものをなぜエボリューション5なんていう名前をつけるかと言いますと、競技用に使うのに、正常進化というのが認められますが、まあその辺も実にスポーツ用の約束事っていうのは分かりづらいもんでして、ランサー、元のランサーとはまるで違ったような性能になっても正常の進化だというふうに認められるんだそうです。で、この車は、三菱がラリーというイベントに出場するために、勝つために必要なので作った車、それで正常進化したランサーですよという言って売っているものです。でこの車に乗ってみますと、エンジンは柄の小さいエンジンなんですけれども、出力はバカバカしく高くて、なんと実に280馬力、発生すると。で、そんなに出るわけはないと思うんですが、ターボチャージをしますと、加給をしますと、エンジンの出力というのはエンジンそのものの寿命は縮めてしまいますけれども、随分出力は大きくなるものです。乗り心地がいいかと、いや随分まあゴツゴツしたもんでありまして、それに、スポーツ用のシートで、穴蔵にお尻を落とし込んだように、バケツに座ったように、座って乗るわけですから、セダンのくつろぎ感なんていうものはまるでありません。実にこうタイトで窮屈なもんです。その代わり、乗り味はスポーツカーそのものでして、例えばそのタイヤにしても225っていう幅の大変幅の広いタイヤで、しかも、扁平率が 45% っていうんですから、もうペタンコ、ホイールの大きさは17インチというんですから、もうトラック並みの2トンのトラックでも17インチぐらいで済ましてもものがありますので、そのぐらい大きい車輪を使っています。で車輪を大きくする理由はブレーキサイズも大きくできるというのがメリットなわけですが、これもまあ公道を走る普通の乗用車で、そういう必要があるかどうかということになりますと、どちらかといえばないだろうと思います。けれども乗ってみればやっぱり面白いもんでして、どうしてもエンジンの調子のいいところで走ろうと思いますと、100キロから上の速度になります。時速100キロ付近で、気持ちよく走ろうとすれば、ギアは3速のギアを選んで使ってやらなければいけません。でギアは5速なんですが、比較的、ローギアードでしかもクロスしています。隣から隣のギアがあんまり離れていないということですね。で、トップギア5速に入れてもエンジン回転を落としたり音が小さくなるという目的のものではありませんで、どちらかといえばエンジンの回転に乗せて、威勢よく走ってしまおうというタイプの設定になっています。で、まあ、とにかく、まあ、特殊な人のための車というふうにご理解ください。デイリーに使う、毎日、勤めに通うのに使うとか、なんとかというものではありませんで、これは同じセダンでも
遊び道具として仕上げられたものというふうに理解するのが、いいかと思います。いつもの山坂道へ、来ました、こういうところへ来るとこのまあ競技用に作られた車ですから生き生き走りますね。それで、生き生き走ってこの頃のラリー車はみんな乗り心地がいいんですが、この車も乗り心地よく乗ることができます。それに雪が残っていて部分部分で濡れているところもあるんですが、四輪駆動のいいところは、そんなところで、ちょっとこう滑って頭を振られたり尻を振られたりするということがないというのもいいことの一つだろうと思います。それから比較的ギア比が低くて、しかもどちらかといえば高回転で、使うようにエンジンが設定されていますから、ギアは低めのギアで走った方が楽ちん。普通に走るんならば3速のギア入れたままで、坂登りもできますし、かなりの加速もできるというところが、まあ、使い勝手だというところでしょうね。まあ、とにかくパワーあり余るほどあるんで、そのパワーに不足はありませんし、それからこの車の足回りはもともと競技用に作られたものに近いですから、相当な頑張り方をいたします。でこの性能で、この価格ならば好き者にはたまらないもんだと思います。比較的太めのタイヤ、それから扁平率が高いというようなことで、横方向への食いつきは、相当な能力を持っています。で、それと比例しましてハンドルの切れ味が、まあ、リニアだなんて言うんですが、非常にシャッキリしてまして、いい気持ちで、操作することができます。まあしかし、変わった乗用車があるんですね。燃費のご報告をいたします。10-15 モードという運輸省の審査値で見てみますと、この車の燃費は1リッターあたり 9.7 キロというふうに発表されております。で我々の市場の約400キロ走ったトータルの燃費は1リッターあたり 8.3 キロで、ございました。もちろんもっと稼ぐことはできたと思いますけれども、山坂道などを安全に確実に走ろうと思うとこのぐらい食わせなければなりませんでした。騒音は、この種の車ですから賑やかなもんでありまして、時速100キロの時に、高速道路の一部をいつも計測するところで計測いたしまして、音圧は70から71デシベル、音質はこういう車が好きな人にはたまらない音だったと思います。コマーシャルです。一つよろしくお願いいたします。エボリューション、5代目になりましたね、で4代目から5代目に変えて、一番大きく進化したところ、正常進化したところはどこですか？まずフロントとリアのトレッドの拡大ですね。この左右、車輪幅の拡大、これが、まあ、あの WRC のチームからの要望なんですけども、やっぱりあの舗装路のラリーでは、まあ、トレッドある程度広い方が有利ですから、それに対応できるようにというのが一番の大きな変更です。なるほど、しかし同じチャンピオンシップのかかったラリーでもポルトガルラリーなんか道幅狭いから大変なんじゃないですか？そうですね。ただあのトレッドの方は、はい、あの例えばグラベルの場合、あのラフロードの場合はトレッドを狭くして出るとか、はい、そういう自由度は持たせられますので、はい、それはもう許されるんですか？はい、あのトレッドを変えるということは、はい、ただ伸ばす方向に自由性を持ってないと、はい、舗装道路の競争の時に、具合悪いと、そういうことです。
また運転手がね、普通の運転の仕方じゃないですもんね。そうですね。私どもがラリーに狂っていたもう30年も前の頃には、あの横に滑りながらカーブへ入っていくなんていうテクニックはありませんでしたからね。その他には、あとはあのそうですね、エンジンの方は、はい、トルクを少し上げまして、はい、さらにパワーを上げてます。はい、から、まあ、ピストンを軽量化するをしまして、はい、まあ、それ慣性質量を減らして、まあ、レスポンスを良くするというようなこともやってます。はあ、慣性質量を減らすというのはどういうふうに減らすんですか？あのピストンそのものの重量を減らしてます。それで慣性質量 ね。なるほど。これはね、優しく解説すると簡単なことなんです。実はピストンというものがシリンダーの中でこう上下運動してるわけですが、これが重いと上へ行って上視点でまた下へ戻るわけですが、その時に重いと勢いがついてわーっと先に行きたがる。でそれが逆に抵抗になってしまう。もしくは下へ下がった時にも、もっと下へ下がりたがる。慣性ですから。でそれをなるべく小さくするのには軽くした方がいいと、こういうことなんですよね。でこの軽くするったって今でも相当軽いピストン使ってますでしょ。そうですね。でさらに軽くするのにはどういうふうにするんですか？まあ、ピストンの高さをだいぶ削りまして、はあ、あとはまあ余分な肉を少しずつ削っていったということですね。はあ、で1個あたりだいたい 60g ほど。そんな削っちゃう、はい、はあ、それがみんな4つともこう合ってる、重量がきちんと合ってないとまた具合があるわけでしょ。はい、うん、しかしあのディープスカートとかロングスカートとかっていってこう長い方が熱効率がいいという時代がありましたね。うん、それ詰めちゃうと熱効率は下がっちゃうんじゃないですか？まあ、ただそこ実際にやってみてもそう問題ありませんでしたから。あ、そうです、はい、むしろそのピストンの振動の方が心配だったんですけども。あ、長ければピストンの中で安定しているけれども、はい、短くするとこう左右肩が出たりなんかするんじゃないかという心配、はい、まあ、それもあの試験の結果大丈夫でしたので。あ、はい、あ、そうですか。はい、それと聞いてみればいくらでもあるもんですねあとはですね、ブレーキとタイヤのサイズアップですね、うん、はい、あのやはりエボリューション4であのかなりパワーも280馬力上がりましたので、うん、若干タイヤとブレーキ容量がちょっと物足りなくなってきましたので。杉村さん、しかし実際に競技に使ってるのは280なんてのを超えてるんじゃないですか？そうですね。音を聞きますと全然違う音してますもんね、まあ、あの車はもちろんあの、うん、もう少しパワー出てますけどね、はい、まあ、ということであのトレッド広げたこともあってタイヤをかなり大きくしまして、はい、今までトレッドを広げた、はい、それからあタイヤのサイズを大きくしたということはホイールも大きくなった、はいはい、でそうなると今度は止まる方も、しっかりしたいということでブレーキを大きくしたというところですね。なるほど、はい、あのブレーキが大きくなったというのは、カメラさんここ映る、あ、映ってますね、僕の指がこう入ってますでしょ。この内側にこうキラキラ光った円盤があるんですが、これをローターと呼びます。このローターをやっとこみたいな、この赤いところはやっとこみたいなもんで、これをギュッとこう、加えて、ブレーキをかけるわけですが、このローターという円盤が大きければ大きいほどこのやっとこの大きいのが使えるということなわけですね。でこれはどうして、このブレンボーじゃなきゃいけませんでしたか？うん、三菱には他の競技用にはあまり使ってませんが、スポーツカーに、このぐらいのホイールありますでしょ？ここまで高性能になりますと、まあ、このブレンボー車っていうのは、まあ、レースとか他のスポーツカーでも定評ありますから、うん、まず、まあ、そこの、まあ、ノウハウを、うん、使わせていただいてた方が、まあ、早いというか、まあ、そのが有利だろうと思います。外人の運転手とあの、はい、契約するときなんかでも、はい、ブレーキはブレンボーを使ってるしとこう言うと、はい、やっぱり向こうも安心するでしょうし、契約料安くなるかもしれませんねかもしれません、あんなこんなものにねいきなり乗せられるんじゃ、競技用の車なんてのはもう永遠に未完成ですから、どうしたってどっかに欠落があるもんでしょうからね。でこういう信用のあるものっていいでしょうね、はいはい、それからあとはそのリアのスポイラーですね、はい、羽、後ろの羽、これが今回あのここのウイングの部分をの角度を変えられるようになってます。4段階に変えられます。これはどこで変えるんですか？あのこの蓋を外しまして中にネジが入ってますので、それで4段階に変えられます。
これをこう立てたり、はい、これは一番水平に近くついてるわけですね、はい、ですはい、そしてこれをこういうふうに引き起こすことができる、はいはい、引き起こすことによって風が流れてくるこいつに当たる、今はあんまり、押し付け効果はないでしょうが、こいつが立ってくると、そいつに当たって空気を跳ね上げながら車の後ろにこう重力をかけられる、はい、うん、まあ、それによってラリーの時 のラリーの国にコースによってだいぶ走行条件違いますから、はいはいはい、そのコースに合わせて角度を、はい、最適な角度のものを使うと。なるほど、うん、そういう自由度を持たせています。なるほど。これはいまだに自動的に動いちゃいけないんですか、約束ごとでは。はい、ラリーの方はいけないんですね、はい、本当は日本の技術からいけば、こんなものは速度と、車速を演算しながら、それから道路のくねれ具合を演算しながらこう変えてやった方が燃費にも良くなるだろうし、そうですね、効果的なんでしょうけどね、西洋ももう少し器用になると案外これ可変でいいよってことになるかもしれませんね、はいはい、まあ、そうすると少し重くなりますので、ああ、仕掛けが多いと、そうですね、その他には、あとはちょっとまた前に戻りますけども、はい、前 の冷却のための開口面、はい、開口穴を広げてます、はい、あ、これ大きくなってますか、はい、前のやつもかなり大きな口してましたけどね、大きかったんですけど、今度はここの部分をさらに大きくしまして、はい、ここの面積だけと 60% ぐらい大きくなってます。へー、あ、前はそんなに小さかったですかね、でここは、主にラジエーター、ね、ラジエーター、エンジンのラジエーターを冷やす、はい、こちらはオイルを冷やす、インタークーラーです。あ、インタークーラー一番前に来てるんですか、はい、インタークーラーを増やす、はい、それからこれはラジエーターを冷やす、はい、これはブレーキを冷やす、ね、これがまあ三菱の車にしては珍しくじゃ失礼なんですが、三菱で作っている競争自動車風の格好をしたスポーツカーは穴があるのかなと思うとないのがありましたよね。今どうなってるか知りませんが、これはちゃんと穴があって、ここの穴から吸った空気はここからダクトで引っ張られていって、ブレーキのところを皮膚機だけで吹いてるようにこう冷やすようになっています。それからこれはこれはラリーに出るときに、はい、そこから空気を吸います。空気を吸う、はい、これはエンジン用の空気ですか。エンジン用の空気です。エンジンの中に吸わせる、はい、エンジンに食わせる方の空気を、はい、これは塞いでありますが、これを開けると、それでこれが初めからついてないと、はい、競技に行くときにこう急に開けると違反になっちゃうんですね。外観を変えてはいけないことになってますので。そうですね、はい、それからこれはこれは中の熱気を抜く穴でして、はい、これもエボリューション4から面積を拡大してます。はとさらにとここの高さを、上げまして、はいはい、でここの負圧を大きくして、はい、中の熱気を吸い出しやすくしてます。なるほど。空気というのはこっち側から取り込んでもこっち側が閉まってると逃げ場がなくなって中でぐるぐる回っててちっとも冷えない、はい、だから逃げ場を作ってやる、こっから入ったやつはラジエーターを冷やすと同時にここのおでこをこう張り上がらせた、コブができたわけですね、はい、このコブでポーンと空気を跳ね上げてやるとここが負圧になって真空により近くなってここから吸い出すと、それで、冷却効果がこれでどのぐらい上がりましたか。まあ、ちょっと数字は難しいんですけども、はい、水温が下がりますね。ああ、そうですか、はいはい、まだありますか。まあ、細かいこと言い出すときりがないんですけども、はい、あと室内で、はい、シートを、はい、形を変えてます、はい、競技用の車には、後ろのシートなんてのはあんまり関係なくなるわけですが、まあ工具を積んだりスペアタイヤを積んだり競技によっては燃料タンクの一部を積み込んだりするもんですから後ろのシートはあまり関係ないんですが、はい、実際に街で使うとなるとそうはいきませんのでちゃんと作ると、はい、そして前のシートはこれもレカロというのは有名なスポーツシートを作っているところですね、はい、この他に腰痛用のシートなんてのもレカロは作ってますね、はい、それから飛行機の椅子レカロ製割合が多いですね、はい、とってもいい、あれじゃないですか辻村さん、いいことやっぱり知ってんじゃないですか。この椅子座ってみると私はこの形嫌いですよ、これは掴まれてるようで嫌いなんですが、この真ん中の織物部分は実にこういい塩梅でお尻の
小さな移動は許しますし、実にいい具合のもんですね。なのにどうして普通の乗用車はあのモケットまがいにするんですか。こんないいこと知ってんのに。お客様の、好みもありまして、ああいうのを好まれる方もいらっしゃるもんですから。早くや客がバカだってこと。いやそんなことは。あ、そうじゃないですか。そうですか。よく聞いててください。お客がうるさく言えばこういうことも車作る方はよく知ってるんです。だけどお客様だとか車を売っている店の大将、ジジイが、偉いとですね、こんなシートダメなの、もうモカモカしてんじゃなきゃダメって言うと、お尻つかまれちゃったね、椅子に座らせられることになるんですね。しかしぜひエンドユーザーのことも考えてですね、この種のこの椅子はこのままじゃとても高くてダメでしょうから、普通の乗用車にもこんな椅子作ってくださいよ。そうですね、はい。辻村さん個人はこういう椅子はどうですか。私の自分で持ってる車もこういうような椅子をつけて乗ってます。自分で持っていらっしゃる車は何ですか。ミラージュですけど。ミラージュ、はい、ミラージュにこの椅子ですね。やはり楽ですね。けしからんの作る方が知っててお客が苦労してるってのはバカな話じゃないですよ。何ですって。あ、そうかそうか。要コントロールなんて言いますよね、はい、横加速度が加わった時にうまくその横加速度に対抗しようという、はい、要コントロールはこの車にはどんな風な仕掛けのものがついてるんですか。はい、リアのデフのところに、はい、AYC と我々言ってますけども、はい、その要コントロールの機能がついてまして、はい、カーブで曲がる時には、うん、外側の方に駆動力を移動させまして、うん、そっちの方に力を強く出す。要するにデファレンシャルギアを、はい、今までは内側が物理的にゆっくり回って外側が大急ぎに回るように、はい、歯車を仕掛けておいた。でそういう、なんていうか、自由なものではなくてもっと能動的に、はい、もっと積極的に、はい、手前をゆっくり回して向こうが早く回したろうという、はい、だいぶ前にもう3年ぐらい前でしょうかね、あれ発表、あの技術を発表なさったのは。そうです、2年ぐらい前ですかね。2年前ですか、はい、あれは今は実用車に採用されてますか。この車とあとギャランの車に、うん、設定してます。そうですか、はい、あれは、高いものなんですか。そうですね、まあそこそこ値段ではあります。そこの値段、はい、そこそこってのはなんとなく貧乏人にも買える、200万円ぐらいの車にはつく可能性あります。そんなべらぼうに高いものではないですから、うん、200万そこそこであればあり得るとは思ってます、うん、あり得るとは思ってる、はい、なるべく早く作ってくださいな。この前の東京の街で雪が降ったの、はい、高が5センチも積もろうもんならばみんな坂の途中へ車を置いて帰っちゃうんですよ、うん、そしてその次の朝恐れ入りながら早く取りに来ればいいんですが、お昼頃までほっぽり投げたまんまのがありましたよ。でもあれがついてれば、あるいは、ちっとぐらいの滑りは脱出できた可能性ありますよね。そうですね。せっかくあるもんですから、一ついいもん作ってください。で最後にきっとこの手の車に乗る方はエンジン見たいと思うんです。ちょっと開けて見せていただけます。じゃあエンジンご覧に入れましょうね。VTR ではやったんですが、こういうエンジンであります。直列の4気筒のツインカムの2リッターエンジンを横積みにしまして、そしてこちらが排気側でこっちが吸気側なんですが、排気側に、ターボへ送っていく、ガスが2本あるんですね、はい、1番と4番、それから2番と3番、はい、につないでガスを吐き出させる、そうすると一時に大量のガスが短時間にドーンと行くんではなくて、常時平均的にタービンを動かす排気ガスが出ていると、はい、こういう感じになりますよね、はい、そうすると作動が急激ではなくて、いわゆる独管ターボではなくて、はい、モリモリと湧き上がるように、このエンジンも3000回転以上回すと大きな声じゃ言えませんけども、ちょっと楽しくなりますね。でこっからがいいんじゃないかな、おいしいところはどこかなと思って4200、300から、そうするとおまわりさんに褒められるスピードではなくなるというのは実に残念でしたが、今度はそうですね、三菱も大会社で、それで
こういう高性能な車をたくさん作ってるんですから、要は運動靴メーカーで、運動靴メーカーはやっぱり運動場を持ってなきゃいけませんね。考えてみりゃ、あの富士スピードウェイなんか、運動場の一部ですが、もう一つなんか作ってくださいな、もう少し安く使えるところ、そうできればいいと思いますけどそうですか、もうこういう車を細かく話し始めるとキリがありませんから、どうもありがとうございました。この辺にしておきます。コマーシャルです。辻村さんのレパレットリーの幅の広い中でこの競技用の車がありますね、はい、でこれは日本で今年は6000台ぐらい作るんですか。はい、6000台の予定です。であっという間に売れるそうですね。そうですね、おかげさまで。で皆さんどういうふうに使ってらっしゃるんですか。もちろんあの競技に使われている方、まあ、いらっしゃるんですけども、はい、まあ数的にはあの、うん、一般道で使われます、うん、ただ最近あのクローズドサーキットでの走行会というのも、うん、あの頻繁に行われてますから、はいはいはい、まあ、そういうところで思いっきり走っていただいてるのかなと思ってます。なるほどね、うん、で、数たくさんある、三菱車の中で、やっぱりこれが一番競技用の種の車、もしくはそのスポーツセダンとしては立ちがよろしいですか。そうですね、あのパッケージングとしてこのぐらいがちょうどいいあのバランスだと思ってます。ラリーにはこれでももう大きいかなと思うぐらい小さいのが出てくるようになりましたもんね。本当に転がっちゃった方が早いんじゃないかと思うようなね小さいのが増えましたね。そこへ行くとあの篠塚健次郎なんていうのは、ランサーどころかこれの一つ上の、ギャランでサハリラリー出てましたからね。それじゃあまた来週。この番組はご覧の各社の提供でお送りしました。